まあ、とりあえず森村くんにかけとくか。森村くん以外見そうで怖いんだけどな。もしもし、あれ、まあ、森村くんはとりあえずもうプールに誘って逃げ切る。もう森村くんはもうこの戦法で一生逃げ切る。オッケーオッケー。森村くん、あ、やべ、ボタン連打しちゃったー。まあいっかも。もうイケメンな一言はやっちゃいましたね。もう2個ぐらい言いましたね、イケメンな一言。ドレスとかもう買わなくていいと思うから、一応つくしくんに情報聞いとくか。姉ちゃんのこんな感じだよ。わあ、2個ついてる。どっちも結構早くね、日比谷くんも葉月くんも。他にも聞きたいこと。そんじゃ、ま、せいぜい。いや、見に行ってよかったのかな。むしろこの事実知りたくなかったよな。よし、今年は割とまともな感じで。おう、またカーソルが去年と同じプレゼントだって。わかんないんだもん、他のは。何か始まるみたい。紳士淑女の皆さん、いや、本日はようこそこの天の橋邸へ。ここまで今夜は皆さんとこの聖なる夜を過ごすことができてとても光栄です。皆さん、どうぞ今夜はくつろいだ楽しいひとときを心ゆくまでお楽しみください。はい、メリークリスマス。ミールくん、メリークリスマス。なんか今年は友好的に話しかけてきましたね。去年はいたんだみたいな態度取られてる。あ、夏美さん、メリークリスマス。かわいいじゃん、その格好あんたにすっごく似合ってる。そう、熱い手のひら返しだ。そうかな。私もそういうのにしとけばよかった。夏美さんに褒められちゃった。ん？あ、もしもし、リツミ。なんじゃいなんじゃい。あ、キジョウ君どうしたの？実は昼間ちょっとどじってもうてな、うん、飛び出してきた子供を避けようとしてバイクで転んでもうてん。え、マジで？それ大丈夫だったの？なあ、足をちょっと捻挫しただけで済んだんやけど、兄さんちは出歩かれへんね。へー、せやから俺がおらんでもキーセントパーティー楽しんでな、それだけや。はあ、そう言われても機長君の来ないクリスマスパーティーなんて。よし、抜け出してお見舞い。そうなんだ、抜け出しちゃってドレスで。おいおい、どちらさんですかと。ああ、ここでついに家に来るんだ。え、ほんま。はあ、抜け出したな。まさか来てくれるとは思わへんかった。すまんな、せっかくのパーティーやのに見舞いに来させてもうて。電話なんかせん方がよかったな。ただお前には他の女の子と遊んでるとか思われたなかったから。うん、気にしないで。あ、またスチルが。すごい、なんか貧乏人のクリスマスみたいな。ショートケーキにろうそく。メリークリスマス。ほんま嬉しいわ。豪華なツリーもごちそうもないけど、最高のクリスマスや。今日はちょっとジーンときたわ。おおきに。
スチル2枚ってすごいね。送っていかれへんで、すまんけど。このシーンで。気付けて家まで帰りや。ほな、またな。思わぬハプニングだったけど、最高のクリスマスになったな。こうして2004年のクリスマスイブは終わった。さてと、葉月くん、どっちが先かな。どっちが先に切れるかな。日比谷くん、そうだね。はい、日比谷っす。破壊神先輩、部活で、1、2の3、ここやね。あれ、それってよし。あともステータスは割ともうなんかいいような気がするんだけどな。一応たまに運動とかも上げとくか。よっ姉ちゃん、年賀状を届けに来た。あれ、今年は部屋に勝手に入っても文句言わないのか。言った方がいい。いや、いいです。はい。うわ、さて、あ、夏美さん、かけっこ、自分の顔写真が入ってる。2005年、だるま。あ、先生の相変わらず読めないな。一緒だ一緒でしょこれ。今度デートしような。はあ、トリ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 。色様の相変わらずなんか脳がうんにょりしそうな。あ、森村くんの、森村くんのこの挿絵のセンスは何なんだろうな。おめでとうさん。レスミ、よしよし、今日一緒に初詣に行かい。よし、行きましょう。よっしゃ、決まりや。1時間後家まで迎えに行くわ。出られるように用意して待っといてな。まあ、ここはあれでしょ、晴れ着じゃなきゃ何でもいいわけでしょ。よし、これだな。あ、剣を。あ、びっくりするでしょうな、この格好で玄関に立ってた。レスミ、明けましておめでとう。正月から会えて嬉しいわこんな格好でごめんね、正月から。ほな、行こか。おう。うわ、えらい人やな。レスミ、迷子になんなや。これって最後の年って、正月気分の女の子狙って、恋愛成就なのか学業成就なのかどっちがいいんですかね。気ぃつけよ。詳しいね、経験あるの。な、何言うてんねん。ほら、さっさと行くで。どっちでもかな。ああ、どっちでもいいんだ。へえ、なるほど。どっちでもいいならどうしよっかな。学業成就にしとくか。その願い叶えて死んぜよ。出かけるとき、サヨガラメグマがこんな格好してたらどうします。まあ、なんでしょう、スルーですよね。あ、おみくじや。なあ、華麗にスルーという。俺らの恋愛運ってどないかな。まあ、引く引く。まあ、あんまり当てにはせえへんけど、運命なんか自分自身で決めるもんやしな。変なん出たら当たるまで引き続けたらええねんな。そうですね。だからこう、なんかたまにはこう鎧を着たい日もあんのかなみたいな風に思って、変に林立ててもマジでその格好を選んでたら悪いし。末吉、末吉ばっかりじゃないか。なんや、また吉か。平凡やな。
くじ吉だったんだ。ええー、ね、外れてるし。新年早々二人して初詣なんか、どう考えても大吉やろ。お、なんかそんなことをなんかかつてなんか別の男性も言ってたような気がしますね。ああ、今日引いちゃったわ。でも君が隣にいれば気分は大吉だけどな。うん、ほとんど同じこと言ってる。残念ながら。今年でもう卒業か。どうなるんやろな、俺ら。いや、マサトさんがイケメンというかどうなんだろうね。騎乗君がもしかしたらダサいのかもしれない。来年もまたこうして初詣に来れるとええな。え、初詣ぐらい行けるでしょ。そか、せやな。そら初詣ぐらい行けるわな。すまん、アホなこと聞いたわ。はてなはてなはてな、相変わらず鈍いな。ここ葉月くんか。はい。はい。葉月くんとは最悪、まあデートに行っちゃってもそんなに問題はないけど、まあ一応ね、そんなに来なそうな水族館に。やめとく。オッケーオッケー。もうぼちぼち逃げ切れんじゃないか。姉ちゃん。は？いる？誰だ？姉ちゃん。最近さ、男に詰めてきてない。してないしてないしてない。もう誰だよ。鈴葉か？流行が悪いけど、まあもうちょっとで200だから頑張ってやるか。今日も頑張って働いたから疲れた。お疲れ様。あ、お疲れ様です店長。君よく働いてくれるから本当うちの店助かってるよ。そこで相談なんだけど、はい、もしよければ学校卒業したらうちの店に就職しないかい。考えておいてくれよ。あ、もうこれでいいんじゃない。これで はい。だってどこも就職できそうにないでしょ。これでいいんじゃない、とりあえずは。ね、とりあえずさ、嫌になるまでここで働けばいいじゃない。ろくでもない考えだけど、とりあえず職歴にはなるから。正社員雇用で働かせてくれるんだったら、とりあえずつくし君に行くか。ちょっともしかしたら通ボムあるかもしれないから。姉ちゃん？な、姉ちゃんのこんな。あ、ちょっと待って。他にも聞きたい。またボタン連打しちゃった。姉ちゃんのこんな感じだよ。鈴バカくんだけか。うん、そんなに早くもないな。他にも聞きたい。森村君もまあ近いうちにまだできるだろうね。一応もう解除しとく。何？お礼？まあ鈴バカ君も特にデートしたくないね、第三に。葉月君バイトは喫茶店か。とりあえずこうがむしゃらに流行200にしたい。ヒーローさんもまあ上げる上げる。破壊神君。おやおや、これは。まあこれはね、もう本当にありがとう、大切にする。これはもう飛ばし気味でいいでしょう。何度もね、イロさんも喜ばしてきたからね。で、ここで騎乗くん言っとくかね。
ヒジョ君もうそんなにデートしなくてももう大丈夫だと思う。ちょうど俺からかけようと。一応ここぐらいで。あ、5分前。またチケットを利用しますかっていう、このなんかチケットを消費させよう消費させようっていうのがなんかこうあれかな、10秒ぐらいは待ってから延長した方がいいのかな。なんかじゃあちょっとスキー行ってみるか。あ、スケートだった、スキーなかったっけ。行く行く、今すぐでもええぐらいや。まあどっちでもいいけど。よっしゃ、楽しい一日になるとええな。意外と運動パラがぬるいということをなんかいつぞや聞いたので。あ、そっか、もうあと30分か、まあ、せっかくにあと35分か。微妙なとこだね。終わると思うけどな。なんか最後が、まあ、変に巻きになっちゃってたから今巻いとこう逆に。お前か。うん、お前か。あ、ついでだしな。ついでだしな。チョコ、チョコ飛ばしていいっすかね。なんかハズキ君これ聞かなかったっけ。なんかどうして。うん、俺これ聞いたような気がするんだけどな。親戚が雑誌の編集やってて怪我で倒れたモデルの代役頼まれた。ドクロチョコ貴族にあげたら切られる、切られ攻略できなくなる。その次の月も、うん、だよね、聞いたよね。動画じゃなくて放送で聞いたような気がする。でどうしようこれ。ここで先手打って森村くんあたりにちょっと先かけとくか、プールに。もしもし。特別なのでもね、チョコ、チョコ正直ちょっと飛ばしてえなっていう。飛ばしていいんだったら飛ばしたいなっていう、ちょっとねそういう気持ちはありますよ、若干。ごめんなさい。逃げるの。逃げるというより時間がね。働いてるか。なんとなく来てみたんやけど、バイト。よく来るなーっていうか。俺ずっと喫茶店で働いてんな。そういえば、あ、ドクロチョコ全ミス。でもドクロチョコを上げてさ、すげえマジで好感度下がって攻略できなくなるんじゃないの。それ大丈夫なの。俺それがすごく不安なんだけど。あなたもデスミちゃん嫌われないの。へえ、なんで。そのメカニズムを教えて、メカニズム。あそこの教会横切るとき口を塞いで通らなきゃダメなんだって。声出しちゃうとね、突然こらって怒鳴られちゃうの。なんじゃそれ。でもね、ほらその声が誰なのかわからないらしいの。怖いよね。私が知ってる話とはちょっと違う気が。デート行くか。わあ。よし。よし、おなじみのこの学校で。ほんとドクロチョコをあげて、悪いやっちゃだよほんま。そうなの。せっかく早めに来た。普段しっかりやってる。そんなに本当に大丈夫、本当に大丈夫なんだろうね。時間的にすごい微妙だから、やり直してる時間ないぞ。そこでセーブしてんの。まあ、ここは運つなごうでいいんじゃないかな。よっしゃ、ほなくるくるってやつやってみようか。
毒でも嬉しいってことはないでしょ、好きな人から。むしろ好きな人から毒もらったら、ほら今度はこっちからも誘わなあかんな。むしろ嫌でしょ。任しとき、中学生とちゃうからな。よっしゃ、ここはもう完全ボタン連打のコーナーになりましたね。いよいよ質問もうループしたと思うから。ん？食べ物聞いたっけな。好みっちゅうか、毎日の食事の準備が面倒やな。聞いたっけなこれ。ああ、だいたいな。あ、聞いたな。何言うてんねん、こんなん当たり前や。あんたな。ですみ。あ、流行も200になってるな。もうパラメータいらないんじゃないか。